チャオ、あっちゃんです。ちょっとね、ここ数日あっちゃんがちょっと感じた思ったことのお話をしたいと思います。YouTuber 関西でね、飛ぶ鳥を落とす勢いで最近ちょっと急上昇のひかるくん、あっちゃんちょっと好きで、ちょっと前からね、ひかるくんの動画にハマって見てんねん。昔ようね、1000円自販機空っぽにするとか、街中の自販機空っぽにするとか、そういうちょっとね、なんていうかな、一味違った、人がやらないことをやるっていうの、あっちゃんの好きなね、あっちゃんと、なんていうかな、あっちゃんが、なんていうかな、やってみたい、でもお金がなくてできへんっていうね、ところをやってくれるね、こともあったりね、面白い企画やってるんでね、あっちゃんの好きでよ見てました。でも、やっぱりいろんな噂があったり、いろんなね、こともあって、叩かれることも多い。で、特にヒカルくんもね、あっちゃん、たまにね、あっちゃんヒカルくんに似てるって言ってコメントくれる人もいてんねんけども、あっちゃん、似てるから好きなんかもわからへんねんけども、ビッグマウスなところとか、ちょっとね、なんていうのかな、ツンデレなところ、というのは好きで、見ててね、楽しい。確かに嫌なところもあるよ。もちろん。人間やし。でも、なんかね、見てて楽しい。だから動画として見るには楽しい動画やと思うんでね。あっちゃん好きで、時々見ます。はい。めったにね、あっちゃん YouTuber さんの動画ってあんま見えへんね。どっちかって言ったら、ハプニング動画とか、車紹介の、面白い車紹介とかね。そんなんは見たりとか、あと、ね、なんていうのか、そういうの、なんていうかな、YouTuber さんが自分でやったネタとかやるのってあんまり見えへんのよ。なんでかって言ったらね、正直言いましょう。面白くない。面白くないと怒られるけど、ごめん、あんまり言い方悪いけどもね、見てないのわけ。そういうのね。でも、その中でも一番あっちゃんの期待なのがね、人の YouTuber、最近多いね。特にね、ヒカルくんのあの件から、それ前からもあるけどもね、いろんな大手 YouTuber さんにね、あっちゃんは売名行為でやってると思うねんけども、その人を叩くことを生きがいとして、それで、ヒールっていうかな、になってやってた人がいてたり、で、それに乗っかって同じようなことをやって、結局人を叩くことが正しいかのように、人のね、裏を暴露することが正しいかのようにやってる YouTuber さんがおって、そういうのが嫌いで、で、この前からね、ちょっとね、まだ本題に入ってないんだけど、ヒカルくんがバリュー騒動のことで、いろいろ叩いたり、なんだかんだ言ってる YouTuber さんが増えてきた。特にね、おすすめに上がってくるのよ、そういうのが。もうサムネタイトル見ただけで、もう嫌な気分になって、大嫌いで、そんな見えひん、人の悪いこと言ったりね。ああ、じゃあこうじゃ言うの。ねえ。で、全く見えひんかったらね、やっぱりその、批判してる人がどうなのかわからない。一回だけは見たことはね、いろんな人。新しい人出てたら、その人見たりする。ねんけども、なんかわけわからん、聞いたこともないような人でもね、何万再生ってされてねね、人を叩く行為。それだけやっぱり、世の中、そうクレーマー時代って、まやちゃん動画に上げた通りやねんけど、クレーマーなほど楽しいことはないのよ、やっぱり、人を叩く悪口。いじめもそうやねん。いじめしたろとか、いじめして人を懲らしめたろ、人を殺したろ、人をやめさせたろって言ってやってる人は少ない。どっちかって言ったら、楽しいねん。ゲームしてたりするんでしょ。で、モグラ叩きって、地面から出てくるモグラを金槌はピコピコハンマーで叩くっていうゲームに100円出してやって昔からあったけども、ようやるけども、とかワニワニパニック、ワニさん叩くゲームあるけども、もう一緒で、人を叩く、物を叩く行為っていうのは楽しいのよ。お金を出してやりたいゲームなんよ。ぐらい楽しい。だから人を叩くっていうのは人間のね、本能の中にあんのかもわからへん。だから、言ったら物理的にグーで叩くんじゃなく、言葉で叩くことも楽しくやってる人が多いと思う。だからそれに、視聴回数がついてきて、で、お金になるからやる人は楽しい。で、見る人もそうやって見るから、楽しいから見る。楽しいから見るから、その人は潤うから続けるっていうので、そういう下水のが増えてきてるんやと思うんだけどもね。で、こっから本題だけども、一連のバリュー騒動でね、昨日ヒカルくんのね、謝罪会見、謝罪動画が上がった。あれをね、夜寝る前に見てしもたんよ。で、ちょっとこの動画に至ってんけども、いろいろね、ヒカルくんあの動画で言ってることが全てあっちゃんは、本当のことや、とも思ってない。でも、嘘やとも思ってない。
なんでかって言ったら、真実は光くんにしかない。他の周りの人間が見てもわからないことやね。だから光くんが、作ろって嘘をついてるかもわからない。でもそれはそれでいいやん。光くんの言うことを信じて見てあげたらいいやん。なんでかって言ったら、あっちゃんは何をしようがね、関西からのし上がって、ヒカル君の好きなのは今日本で一番トップはヒカキンね。それはもう周知の事実、みんなも知ってることやと思う。でヒカキンを超えるっていう勢いでやってんね。でヒカキンはどっちかって言ったら前任を、前任とは言わない、前任を前に出した動画を作ってる人やって、あちゃんも裏で何してるかそれは知らんで、うん。だからヒカキン裏で悪人かもわからへん。ヒカル君意外と悪人ヒールね、な感じしてるけども、善人かもわからへん。それはかもわからへん状態ね。だからあっちゃんそこはもう言及しません。でも善人ぶった動画を出してる人、ぶったっていうかもう動画っていうのはエンターテインメント、偽物やったちゃん思ってるから、善人キャラを演じてるヒカキン、悪人キャラを演じてるヒカルくんね。だからアンパンマンとバイキンマンなわけ。バイキンマンって人間臭いやん。裏ですごいね、努力もしてたりとか、泣いたりドキンちゃん の世話したりと一緒で、本当はいいやつやと思うねん、バイキンマン。アンパンマンは正義の味方してるけど、意外とね、下水ところがあったりもするやん。じゃあそういう目で見てしまうんだけどね。だからそんなんもあって、ヒーローやからそれは全部が正しいとは思わない。だから、ね、まあ別にヒカキンディスってるわけじゃないねんけども、だからそういうね、東のヒカキンを西の、ヒカルくんがね、言ってみたらもうね、長年何年もやってるヒカキンね、日本のトップやって、もう YouTuber って言ったらヒカキンって言われてるヒカキンをね、超えんねんちゅう勢いでやってきてんのに、それをね叩いて潰そうとするやつがいてる。まあ世の中そうやねん、の出る杭は打たれんねん。でもできたら打たれへんっていう言葉をね、あっちゃんちょっとね、世話になった会社の社長からもらってんけども、できたら叩かれへんねんどって言われたけど、あれだけあっちゃんから見たらね、あれだけ関西からね、もう群抜いてできった杭の光くんがね、叩かれてね、うん、今へこみそうになってる。無期限の動画停止、活動停止って言ってるけど、そこまでね、光くんをね、叩き潰したいろんな騒動があるっていうのは、この世の中怖いなと思いました。うん。ヒカキン、いや、ヒカキンじゃない、光くんって、同じヒカルさんばっかりなんだけど、言ったらあかんのかな。あ、そうやね。知ってるよね、みんなね。うん、ヒカキンもね、あれね、ヒカルくんやね。ヒカルくんもヒカルくんね。ちなみに柴田もヒカルくんやね。うちの息子もヒカルくんやけど、まあそんなどうでもいいけど、ね、ヒカルくんね、なんていうかな、勢いよく行ってる。でも叩かれて、うん、今ちょっとこうなっちゃったっていうのが日本の悲しいところ。だからね、日本ってある程度できた。言ってみたらもうね、ヒカキンがね、YouTube の中で叩き潰されることはないけども、もしかしたらメディア、テレビとかに叩き潰されるかもわからない。そういう危険性も含んでるんちゃうんかなって今回感じた。うん、それぐらい世の中は怖い。だってヒカルくんが潰れされた原因って、ヒカルくんの釈明会見を見て感じたのは、とか、そういうね、いろんな絡みがあったっていう話をやってたけども、そういうところの絡みからね、やっぱなんか来てるかわからへん。だって YouTube ってもともとさ、ピンなんよ。言ったら個人、一個人なん。あっちゃんもそう、どこの事務所にも入ってない、どこの、団体にも所属してない。お誘いはあっても今のところお断りさせてもらってる。なんでかって言ったら、そのピンでやってるからこそできることがある。でも何かのところに所属すると、そこの制限も加わるし、そこからやらないといけないことがあったらやらないといけない、従わないといけない。でも断れるっていうのはピンでやってるからか、そうやねんね。だから今回ヒカルくんもちょっといろんな絡みがあって、言いたかったけど言えへんだとか、でももうこれがどうなってもいいから言ったとかってなってたけども、うん、そうなってくることによってね、やっぱり、いろんなところから制限かかったり潰されたりする。それが嫌やから、あっちゃんはちょっとピンでやりたい。で、ピンでやれるのが YouTube やと思ってんねんね。でも、やっぱトップの YouTuber さんになってたら、やっぱりそこのところも自分一人ではできへんようになってくる。ね、もう何百万人、もう100万人とか登録になってきたら、コメント欄にしても、動画作るにしても、他のイベントにしてもね、やっぱり忙しいこともできてくる。うん、だから、やっぱり周りを巻き込んでね、事務所なり、マネージャーなり、
必要になってくる、カメラマンなり編集部なり必要になってくる、それを全部一人でやるのは不可能な状況に陥ってくると思うんだよね、うん、でもそれを、まあ、テレビなんかもそうやね、一人なんか絶対できへん、いろんなねスタッフさんがいてる中の一人、レース業界もそうやね、あっちゃんレース業界にどっぷり行ったけど、一人のドライバー言ったらレースして勝ってドライバー、かっこいいドライバーで称賛されるドライバーでモテるドライバーやねんけども、ドライバー以上に一生懸命やってる周りのスタッフが何十人いてるからこそ成り立つねんね。その中の誰か一人でもかけたり、その中の後ろの後ろ盾がなかったらドライバーなんて所詮運転手、車作ることすらできへんねんで、ね、乗るしかできへんねんで、まあしかできへんって言い方悪いけど、自分で車作って自分に乗れるって、もうね、あの素人さんはそうやねん、自分でお金働いてお金を貯めて、でそこで、車屋さんに頼んだ高いからって自分で車作り上げて、で一人でトラックに積んで一人で持ってきて一人で整備してレースして帰る人もいてる、うん、でもそれでも成り立つ、でもそれでは伸びない、だから伸ばすためにはいろんな人を巻き込んで事務所とかね、になってくるっていうのは分かる、分かるけども、そこまで来たらいろんなしがらみがあって叩き潰されるっていうのも分かって、今回怖いなと思った、うん、だからね、あっちゃんはっきり言ってそれをやってる、誰とは言わへんけども、ひかるくんのね、そういう憶測で、憶測飛び交ってたん、バンされたとか、ね、ひかるくん YouTube から消されたとか、ペナルティ受けたとか、どこどこの事務所に握りつぶされたとか、うん、ああいう詐欺行為をしているとか、もともとこんな、もともとね、いろんなところと付き合ってるから、いろんなことがあるとかいう憶測がいっぱい飛び交ってた。うん、その中でそれをね、自分の心の中で思ったりするのは自由よ、もちろん。うん、で、ね、お友達に、これこう思うねん、私こう思うねん、なんてお話しするのは自由やと思う。でもそれをね、やっぱ表で動画で話す。しかもそこに広告をつけて自分が広告収入を得るなんて下水ことをする人はあっちゃん大嫌いやし、そういう YouTuber さんって今後消えてい、いくんじゃないのかなっていうか、消えてほしいなってあっちゃんは思う。うん。なんでかって言ったらアンチ行為なんよ、結局それは。コメント欄でするアンチ行為を動画にする。で、そういうところに、これね、あっちゃんね、また他の動画でも言ってんだけど、アンチのコメントにはアンチがついてきて、アンチが盛り上がってきて、自分の言ってることが正しいかのように勘違いして、アンチ行為を氾濫して、ただ間違えた行為が正しくなって、やるやつが増えてくる。で、そういうことによってまた小さい、やったらいけないことを平気でやる人間が増えてくる。アンチがアンチを呼ぶ、ゾンビがゾンビ化するっていう話をしててんけど、その通りのことをやってる。それの大元を動画でやるっていう配信者はあっちゃんどうかと思う。だからそういう配信者ってのは消えてほしいし、やったらいけないこと、ゲスすぎるなと思う。誰とは言わへんよ、うん、そういう人がいっぱいいてる。だからそれ見て嫌な気分になりました。だからあっちゃんも時々ね、テレビ見て、テレビにうじゃうじゃ言ってた動画も最近 やめてんねんけども、あんまりよろしくないなと思う。確かにただの動画の再生数は稼げるよ、一時的には儲けられるよ、でもやっていいことと悪いことっていうのは世の中あると思う、うん、それをね、いろんな、最近ね、いろんな人が出てきてる、おすすめてるけどね、もうびっくりしたん、まああんま言わんとこ、びっくりした人がおってね、そんあの結構ね、ある程度の地位の人がやってたりとか、それとかまあね、昔からそういう人の苦情じゃない、人のことをぐじゅぐじゅ言ってやってるね、言ってみたら何やろ、小判ザメというのかダニというのかノミというのか、言い方悪いけど、そういうね、人のことをディスる人がいてて、うん、どうかと思うね。それもね、時々ね、あっちゃんのコメント欄で誰かとコラボするか誰かとなるかって言ってて、たまに名前出されてる人もいてたりしてね、知らんかったりねするしね、知ってる人もいてたりね、うん、それとかね、もうどうなんだろうって思う、うん、だからまだ最近他のサイトで動画サイトとかやってて、最近やこっち来たらしい、それもちょっと聞いてんけども、のにもう何万再生とか何万人登録されてる、そういう人の悪口言う人がいてる、あんまりよろしくないなって思った、うん、それがまあバブル崩壊してからね、人間がギスギスしてねっていう、なんだ、ゆとり世代になってきてね、ちょっとね、ゆとり世代ダメとは言わへんよ、まあ、そういうね、ちょっとなんだ、揉まれる時代っていうのかな、緩くなってね、人間自体は。のに、景気が悪くなって揉まれて、景気がよろしくない時は反乱が起こる。景気のいいところでは戦争って起こらへんねん。うん。みんな緩いから。で、
景気の悪いところでは戦争が起こる、揉め事が起こるね。だからそれの象徴かなと思って、人の悪いことを言ったりディスったり、アンチになったりとか、そういうね、やったらいけないことを平気でやるっていうのは景気が悪い。要はね、変な話、光くんはお金のことをよく言う。あっちゃん好きやね、逆にそういうのいいことやと思うね。なんでかって言ったら、世の中ね、お金なわけではないねんけども、世の中お金がなければ何もできへん、何もできへんってことないけども、お金があったらすごく便利やし、お金があることによってやっぱり潤っていく。それを言っちゃダメっていう日本人の美徳って言われてる一番馬鹿げた考え方をやっぱり美徳として言うことによって、この世の中景気が悪くなる。景気が悪くなると、その説が正しいかのように、その人になびく人がいてる。だから景気が良くならへんってあっちゃんもね。景気のいい人、お金を儲けてる人ってのは、お金をもっと大事にして、お金のことについてもっとお話しして、でやんねん。だからお金は寄ってくる。でもお金のことが汚いとか、お金の話をすると下水とか言う人はお金は寄ってきてない。大体はっきり言うときます。お金持ちで幸せな人、お金持ちで不幸な人、貧乏でも幸せな人、貧乏で不幸な人、まあ、そういう4パターンに分けてもね、その中でお金持ちで幸せな人っていうのはお金に対しての偏見がありません。で、そういうことは言いません。でもお金の中ない人、お金のない幸せな人もあんまり言わないけど、お金のない不幸な人と、お金持ってるけど不幸な人っていうのはお金に対して悪イメージがあって、それいうことに叩く、人のことを叩く、そういうことをする。だからお金が入ってこない、幸せが入ってこないと思うの。お金にしても幸せにしてもやし、愛にしてもやし、何でもね、こう人前に語れる、自信を持って胸張って私はこうやって語れるっていう人には、ね、すぐには来ないけどもね、いずれついてくるってあちゃん思ってる、うん、だからそういう経験もしてるからね、やっぱりね、だから幸せ、前にもね、なんか動画で言った、またこの動画もしたいと思うけど、口に出して私は幸せだなっていう人と、はあ、不幸やなっていう人、どっちもね、幸せでって口に出す人は幸せに行きます。不幸やなっていう人は不幸に行きます。それは口に出すことによって。だからお金もそう、お金のことを感謝してお金のことを口に出すことによってお金さんは寄ってきます。そのお金が寄ってくるけども、そのお金を今度幸せに変えるためには、幸せだなって口にすることによってお金を幸せに変えることができる。でもお金のことを口に出してお金入ってきたのに、幸せのことを口に出してえへんかったら、お金入ってきたら幸せになれません。はっきり言って、お金入ってきても幸せに変えへんかったら幸せになれへん。だから幸せに変えるっていうことをね、口に出さないと変わっていかない。だからね、そういう風な方にポジティブにお話ができるか、ネガティブに、不幸自慢したり、人の不幸が蜜な味でね、人の不幸に対してぐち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 言う人は不幸にしかなりませんってあっちゃん思ってるんでね、今後まあそういう人間にはなりたくないし、みんなもならない方がいいんじゃないのかなっていう話でした。あ、ちょっと話変わったな。ということで、あっちゃんはひかるくんのことすごく応援してます。だからひかるくんのことでね、こうやって今回ちょっとね、なんかあっちゃんやりたくないし、なんか売名みたいになるからね、あんまりやりたくはなかったんけども、でも今回ちょっとひかるくん の謝罪会見見ててね、ちょっと悲しくなったし、ね、ちょっと無期限の活動停止は寂しい。だって面白かったもん、ヒカルくんの動画。だから、ね、お金持ちの人の家に行って、お金も入ったお財布、あ、これもろたとか言ったけど、全然あんなもんエンターテインメントだと思ってんね、だから、ああいうね、面白い冗談できるっていうのもね、ヒカルくんの人徳、人脈。だってさ、お財布の中に何百万もの入ったお財布をね、ネタに使わせてくれる人なんて世の中いてないやん。ね、どこか知らんけど、すっごいマンションのね、お部屋に招待されてね、そこで動画撮ってネタ作れてね、でそのお金持ちの人がね、ディスられんねんで、その人が光くんに下にあしらわれてるようなのは絶対に、動画終わった後ではペコペコしてると思うよ。光くんの方が立場は下やと思う。その人はお金持ちの人やと思う。でもそれをうまくそう見せないところがエンターテインメントやと思ってんねん。だからそういうところあっちゃん好きやってんけどもね、ちょっと今回の謝罪会見で光くんがね、すごいね、弱いところを見ちゃったんがね、ちょっと悲しかった。もっとね、強がってほしかったなと思った。で、やっぱりね、ずっとそんなことがあって、裏で何や言われとったけども、気にせず動画上げてた態度っていうのをあっちゃんがすごい称賛してて、頑張ってるなって。でも、苦しいんやろなとは思ってた。でもやっぱり、謝罪動画上げることによってね、やっぱりそうやったんかって、ちょっと悲しくなっちゃった。だから、日本、ね、アメリカってね、
あっち行ったことないし、アメリカはね知らんけども、噂に聞くところによるとね、もうどれだけね、地位とか関係なくてもね、頑張ってる人は称賛してくれてのし上がれる、アメリカンドリームっていうぐらい言葉があるぐらいね、アメリカではそういう格差がない。でも日本っていうのはやっぱり頑張ってる若い人は叩かれて消えていくんだなっていうことを実感した動画でした。ヒカルくん頑張ってください。あっちゃん陰ながら応援します。何の影響力もないで、底辺のあっちゃん、多分あっちゃんのことなんか知らんし、あっちゃんの動画も見てないと思うけどね、ヒカルくん頑張ってください。あっちゃんは心から応援してます。はい、ということでね、ほんまはね、いずれあっちゃんもうちょっとね有名になったらヒカルくんとコラボしたかった。だからね、そんな感じに思ってた関西の、頑張ってる YouTuber やったんでね、もしあっチャンネルを見てる方で、賛同してくれる人もがいたら、ヒカルくんのことを応援してあげてください。はい。またね、もうアホなことしてるわって言いながら見るのが好きやったん。ゲーセン行ってさ、何十万使って、競馬で1000万使ったとかね、ボーテだけ忘れた、あんなことする、あれはちょっとやりすぎやと思う。宝くじ何百万買った、やりすぎやと思う。でもやりすぎやけども、やりすぎ感があるのが楽しかった。だからあの動画ね、ヒカルくんのなんていうの、桁外れにぶっ飛んだ動画、ちょっと当分見れへんのが悲しいな。早く復活してください。ね、バリューソード早く蹴りつくことを祈ってます。はい、ということでちょっとね、今回ちょっといろいろなねお話もしたけどね、あちゃんひかるくんのことをね応援してるよっていう動画でした。はい、皆さんお付き合いありがとうございました。あちゃんのね独り言みたいな動画、お付き合いありがとうございました。ではまたね、バイバイ。